古文の言葉、B、様子や気持ちを表す言葉、形容詞です。一つ目、口容詞。これは残念だという意味です。例文を見てください。意と口容詞と思えり、とても残念だと思っている。 という意味になります。口惜し、このように漢字も一緒に覚えましょう。では復習です。口惜し。残念だ。例文意図口をしと思えり。以上です。